まあ、その一方で勝ちますと6試合ぶりに白星を挙げることができます。まあ、そんな中いろんなものを含みで選ばれたメンバーたちがピッチに出てきました。高岡から非常にいいボールがレオセアラーに入りました。宮市が来た、宮市が折り返した、中西村のシュート、中川が切り返して渡辺浩太、うん、まだあります。釣り出された浅田、そこを荻原が埋めます。どうする、逆サイドヘディングした、宮市合わせて打ってきた、ナイスキーパー若原、キャプテンキラのミドル、いや、まあ、簡単じゃないですよね。寄せた宇高の背中側を冷静に使った高岡、そこから岩田がロングフィード、うまくスピードに乗れる宮市、追い越した小池、宮市が打った、ナイスキーパー、また若原、宇高チェイス、はい、まあ、これが、ね、これがあるんです、はい、F マリノス高岡のところから攻めが始まります。中川、レオセアラ、ワンツーじゃないシュートだ、ナイスキーパー、早くも20本で3本目のグッドセーブ。この状況でサイドバックの松原もだいぶ中に入ってきました。小池が背後、そこを使った宮市、手を挙げたレオセアラ、後ろから木田が入ってきた、際どいチャンス、宮市のワンタッチ、小池の縦パス、落としたレオセアラ、ワンツーになる、ゴール前に西村、奥に 中川折り返した、渡辺浩太だ、ナイスキーパー、正面で処理しました若原、よく止めた。5本目の際どいピンチを、渡辺も持ち前の機動力を今日は存分に発揮しています。今はここにいます。横にボールを、強いパス、ワンタッチ、中川が打った、よく滑った、よく滑った井上、まあ、こういうところもそうだと思います。はい、渡辺が出てきて背後に中川、浅田の前に入ったレオセアラーがゴール前、中川打った、ナイスキーパー、また若原、10メートル15メートル引っ張られたところの手前も空いてきますから、そこの場所にボールが入ってくるようになってますね。早めに流し入れて、ウィングもサイドバックもいます。これがサイドバック、小池打ちゃー、決まった、同時に出ていたウィングとサイドバック、最後仕留めたのは小池、左サイドバックの一撃、 F マリノス先制です。41分、まあ、オフサイドないですもんね、はい、まあ、エドアルドのところから質の高いボール、横の幅を作る選手と少し内側に入った小池、少し顔を振りながら、まあ、フリーと思った瞬間は足振りますよね。すごい、だから見事です。まあ、これだけ時間と空間与えたらやっぱ打ってくると思います。高い打点のヘディングです、エドワルド、おお、レオセアラ、中川に預けた、中川が打った、いい形でした、 F マリノス。先ほどベンチからの指示もあって、豊川と宇高が2トップ、竹富がインサイドの中盤に入って、ワンタッチ流してチャンス、水沼が抜けて打った、ナイスキーパー若原、金子、白井、竹富とプレスをかけます。引っかかったとチャンス、豊川、金子が打つ、わずかに右、松原打った左足、おお、コース変わった、こちら当たってますけど、はい、まあ、この後半だけでも3本4本打ってますから、そうですね、はい、まあ、右足、まあ、今のは左足ですけど、間で受ける藤田、足元に入れます、レオセアラ、まあ、本当にスペースはそんなないですけどね、はい、猛烈なスプリント、いや、岩田の上がりに対する拍手がそのままファイナルホイッスルとともに勝利を称える拍手に変わりました。ファクティッタム、ゴッサブスカイチョン YouTube J リーグインターナショナルルーナカップ、Like, subscribe, get push notifications. Like, subscribe, push notifications.